はい、どうもショッピーです。今回も動画をご覧いただきありがとうございます。今ですね、朝の5時の40分です。で、今から中野に向かいます。で、今日はちょっとブログスタイルで撮影しながら、あのタイトルにある本題に入れていきたいと思いますので、まあ、興味がある方がいたらですね、最後まで見てくれたら嬉しいです。で、本題だけ見たい方はこの部分のところまでスキップしてくれたらと思います。はい、じゃあ行きましょう。うわ、雨降ってるやつですね、これ。はい、中野に着きました。眠いですね。寒いですし、そう、でもまあ朝活、あえて早めに予定を入れて、ね、朝から活動すると多分早起きはさも得なんじゃないかと思ってやってます。あ、じゃあ7時になりましたので、今からカフェに入って作業します。そこ結構大事なところですよ。お疲れ様でーす。あ、ありがとうございます。すみません、片手ですみません。うわー、雪、うわ、寒い、雪降ってますよ。今多分今日外が2度らしいんですけども、なんかどうやら今契約しているこのどんな時も Wi-Fi さんを手放すことになるそうです。そう、どういうことかと言いますと、本マンションはファミリーネットジャパンにより、かっこインターネットの使用が可能になっておりますと。いうことで書いてあったんですね。つまり、この物件はもう最初から光回線が通ってますよっていうことだったんです。で、僕それ全然覚えてなくてですね、あれ、なんか契約の時に説明受けてたっけぐらいの感じだったんですけど、そう、どうやらここは光回線が最初から使えるということらしいです。そう、今は Wi-Fi ルーター そのモデムがないので、この光回線のケーブルを引っ張ってきています。この部屋にランポートがこの箇所にしかなかったので、ここから線を引っ張ってきてこのパソコンに今つなげてます。今ソフトウェアのアップデートしてるんですけども、 8.18GB のファイルをダウンロードするのに1分かかってないです。めちゃくちゃ早いです。これは嬉しい。今の僕のネット環境としては、格安 SIM の楽天モバイルがこの中に入っていて、で、そのデータプランは2ギガなんです。毎月使える高速通信量は2ギガなんですけども、足りない分をこのどんな時も Wi-Fi で補っていました。そうで、普段はこう外に行った時にそのパソコンだったり iPad っていうのを持ち歩いて、そこでカフェで仕事をしていたんですけども、それがなくなったので、そう、家の中でも仕事する、うん、外でパソコンだったりタブレットは今持ち歩かなくなったので、そう、持ち歩かなくなりましたので、そう、なので、まあ、家の中でこうずっとこのどんな時も Wi-Fi さんを使っていたっていう感じなんです。ライブ配信をする時も最後の方はカクカク止まってしまったりしていたので、ちょっと足りないなっていう部分は正直ありました。そう、なので、まあ、光回線にしようかなっていうふうに悩んでいたところですね。そう、本当ありがたいことに、実はこの家では無料じゃないですけども、ちゃんとその家賃に含まれてますけども、そう、光回線が最初から使える状態にあったということで、このどんな時も Wi-Fi さんは手放して、そう、家に今設置されている光回線を使わせてもらおうと思います。どんな時も Wi-Fi さんはこういった端末を返却、レンタルしてたんですよね。なので返却をする手続きをしますと。はい、ということで元の状態に戻せましたので、じゃあ今から返却しに行きます。こちらはグッドラックサポートセンターです。はい、ありがとうございます。はい、失礼いたします。うん、はい、ということで解除できましたね。はい、よし、
いやー、よかったです。めちゃくちゃ嬉しいです。というか、まあ最初からインターネット使えるっていうのをちょっと確認しとけよっていう感じだったんですけども、ここに引っ越してから半年経ったわけなんですけども、それまでインターネット使えてなかったですし、その Wi-Fi ルーター契約したまんまだったので、結構な金額を損していたなっていうのは思うんですけども、そう、でもまあ過去の話をしてもしょうがないので、これからは光回線の環境でしっかりライブ配信もできると思いますし、動画のアップもかなりやりやすくなると思いますし、よかった、これからめちゃくちゃ仕事がしやすくなります。カフェ代もかからないし、通信速度もバリバリ速いし、隣の人の会話も聞こえることがないっていう、この家の方がもうよっぽど仕事ははかどるんだろうなっていう感じです。なのですごく楽しいですね、これから。うん、これからもっと仕事がしやすくなると思うとワクワクします。家賃にネット代は含まれているとは思うんですけども、ただ通信費っていうことでは、この楽天モバイルだけになりました。ので、まあ2800円、ちょっと、まあ行ったとしても2000円ちょっとで通信費が済むということで、うん、かなりこう料金体系としてはシンプルにできたなと思います。はい、とても管理がしやすくなりました。この動画を見てくれた人からしたら、へーっていう感じだと思うんですけど、そう、なんかただの自慢に聞こえてしまったらすいません。2017年、2018年はその Vlog スタイルでやっていったんですけども、そう、2019年の後半ぐらいからもうめちゃくちゃ忙しくなっちゃって家にこもりっぱなしだったんですよね。そう、なんでも2020年からはまだその Vlog スタイルっていうのをまたちょっと復活しながらやっていけたらいいなというふうに思ってます。そう、まあ徐々に復活させていく予定なので、ぜひ楽しみにしてくれたら嬉しいです。ということで、今回は、通信費が、2000円ちょっとになりましたというお話でした。今回も動画をご覧いただきありがとうございました。